こんにちは、イモケン TVR40 イモケンです。それでは本日のゲストをご紹介いたしましょう。あ、初めてですね、この世界というか演出そして映画監督の世界から初めてこちらに登場していただきました。私もお世話になりました、木村久志監督でございます。こんにちは。こんばんは、木村久志です。よろしくお願いします。っていうかですね、はいはい、僕ですね、はい、まあ、お話しいただいて今までのやつを何度か見て、おあれと思って、おあれみんなちゃんとした人じゃんと。ちゃんとしてちゃんとしてますや。僕でもどっちかっていうと、ほら、あの一般民間人の方じゃないですか。あの表に出る方じゃないじゃないですか。まあまあ裏方さんちゃ裏方さんですけども、でも裏方さんの方には出てませんや。自分で YouTube やったりしてませんや、もうだいぶ前から。まあ、好きは好きなんでなんですけど、ただもう、うん、もう面出てるメンツが、はい、いやもうこれ、これ俺どう考えても俺の中ではこう俺が入る枠じゃないなと思って。いや本当に僕そうやって監督に出てもらおうって、まもなく公開の 99.9 の映画ね、ありがとうございます、松潤の、まあそれはまたどっかテロップかなんか入れるしちょっと後で聞きますけれども、私 99.9 のこれ意外と皆さんね知られてない、パート2の第1話に監督呼んでいただいて、もう本当1話のあの第2の1話のもう最初の3分ぐらいで終わりましたね。僕ね、もうちょっとっ、ね、もうちょっとありました。あのね、もう全員出演者がなななな、なってどんだけ繋ぐねんって思う。もう言い過ぎなぐらいですよね。もうあれなかなかあんだけ言い過ぎ、普通嫌がるじゃないですか。ああいう監督ってああいうドラマとかやる人。いやもう本当ね。はい。よく反対来なかったですね。あの長井さん言うのいいんですよ。はい。だって長井さんのもんじゃないですか。でもね、なはね、はい、周りの人間が言い過ぎって言うよ。お前ら何考えてんだ。っていうのはちょっと現場で思います。あれはそれぞれのアドリブですか。そうですね。ああいうところね、みんな入れていくんですよ。それでも乗っかろうと思うんですよ。でもそれはその空気作ったのは監督でしょ。基本的に嫌いじゃないんでしょ。もう好きに一回やってもらって、あのダメだったらダメっていうし編集で切っちゃうかもしれませんけどみたいなのは感じ。いやだから感動して、僕最近あれですもん、名刺代わりにもう長江健二のことなんか知らん人、若い子いっぱいおるんでね、いつも説明するんです。え、最近のテレビ出てんの、99.9 やったら言うと、え、どこに出るんですか言うから、パート2の最初だから本当は香川の照之さんが1話でやめて、その後僕松潤の上香川照之さんの1位に入るんだけども、松潤とダメで僕は飛んでやめていってしまうと。そして香川照之さんがまた戻ってくるということですよね。そうです。もうこんなやつが部下にいなきゃいけないんだったらこんな事務所辞めますわって言ったんです。で辞めたんですよね。僕は香川照之さんと同い年ですから、辰年で、そうそう、それで出させていただいたんですけど、いやいわやもういろんなドラマ映画も自分でもどう何から聞こうかな監督。じゃあちょっと考えていただいてる間に。何ですか。その、あの救急のパート2の頭に、はい、長江さんをキャスティングした時の思い出をちょっと、はい、言ってください、言ってください。こうやっぱりこう台本上は、はい、2シーンぐらいでしたかね、はいはい、しか出番ないじゃないですか、はい、だからなんかあのいろいろ候補の方もこうプロフィールで見せられたんですけど、はいはい、いやいやこういうワンポイントこそ何か持ちネタ持ってる人の方がいいんだよって思って、はい、あれどれ一番初めあのお会いしてどれぐらいでしたかね、はい、なんかもうその時にはっなって思って長江健二さんもうなだなのおかげや、ちょっと聞いてみてって、はい、言ってなんですよ。だから本当あれもうこのシーンだからこそ、はい、もうちょっと言い方悪いですけど、はい、いじれてそれをやってくれる人っていうのを、はい、の中でこう長江さんが僕の中でピンときたんですよ。嬉しい。ちょっと映画の話というか、はい、ドラマの話、まあまあとりあえず今回の 99.9 だと思うんですけど、12月ですよね。12月30なんですよ。またすごい日なんです。それは最初から決まったんですか。正月映画伸びたってこと、コロナで
関係ないですよね。はじめは、はい、公開日、まあ、年末にっていう話を聞いてて、俺の中では、正月第一なんて、まあ、多分12月半ばか、はいはい、頭ぐらいから始まるか、正月第二なんで、あの正月超えて始まるかぐらいの位置かなと思ってたんですけど、でもちろんコロナもあるんで、うん、それをなんかちょっと見極めてなかなか決めないのかなと思ってたんですけど、うん、まさか大晦日の前日に公開始めるって言い始めると思わなくて、はい、僕もちょっとびっくりしたですね。多分俺聞いたの10日前ぐらいですよ。いやそれも含めて撮影の時はもうコロナになってましたよね。まだその前、撮影時は撮影入る寸前に2回目の緊急事態宣言になったんです。大変だったじゃないですか。だから気の使い方も含めて、あの撮影場所が、はい、まあ、僕らもできる限りその何て言うんですか、あの消毒とかやるんですけど、はいはい、もう例えばお借りするビルとかが、うん、こうビルの中をなんか大きいものの相違として、はい、いや今の時期ちょっとお貸しできませんみたいなことがありますよね。まあ、それも全然当然といえば当然のことじゃないですか、うんうんうん、責任を持てるわけじゃないので、はいはいはい、そういうところでこう貸してくれるっていうところを多分僕を探す係ではないですけども、はい、多分制作部とか大変だったんじゃないかなと思いますね。そうですよね。予定より述べた予定内で一生懸命撮れたんですか。とりあえず10日ぐらい伸びたんですよね。ちょっとそれあのコロナじゃないんですけど、うん、熱が出ちゃった人がいて、そしたらそれってコロナじゃなくてもちょっとでも熱出たらはいはいってなりますよね。とりあえずあのその人が PCR の結果出るまでは一旦ストップみたいな。うーわー大変や。まあでもそうではなかったので、ああ、はいはいはい、よかったんですけど。いやでも見たらメンバーすごいじゃないですか。鶴瓶さんも出てますよね。鶴瓶さんはもうどこでも最近映画は主演もやるわ、もう出倒して、コロナの時はいっぺん予定電話かかってきて、現地どない思うどない思う言われてもみたいな。でもねやっぱりもう今や役者さんとしても素晴らしいですけども、聞きたいのは僕は横で松本潤君、松潤を見て思ったんですけど、彼は監督で出会って変わったんですか。でもどっちかというとこういう例えば監督のこの 99.9 みたいな作品のタイプじゃ、作品のタイプっていうのは失礼やけども、割とそういうネタをかぶせたりとかいうタイプの人じゃないような気はするんですけれども、最初は監督も気ぃつこったんでしょう。やっぱりジャニーズさんですし、パート1の時はあの松本さんは、うん、あのそれこそジャニーズさんの仕切りで作ったピカンチっていう嵐の5人が出てる作品があって、はい、その中では僕が一緒にやった仕事では割と何て言うんですか、ちょっとコメディチックな、あ、はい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 、自分でもアイデア持ってきたりとかっていうのはやってはいた、うんうん、やってはいた、はい、でただあの日曜劇場の、はい、まあ、そうすると松本さんと僕じゃない上の方の意見がいっぱいあるありますわね。それは言うてももうすごいすごい枠ですから、僕なんか言えば吹けば飛ぶような演出家なので、はい、もうそういうところにビビりながら、初めの打ち合わせ、そこまでは松本さんもいないスタッフだけの、うん、40、50人の打ち合わせで、はい、決め台詞はあの親父がギャグにしようと思いますって誰の目も見ずに、決め台詞は親父ギャグでいこうと思います、じゃあ次のシーンってこうちょいちょい吹聴していきながら、はい、でもそこは掘り下げず、でもなんかずっと監督が親父ギャグ親父ギャグ言ってるけどみたいな感じを植え付けといてから始めたんですよね。いやだからそれを通すための変な話ですけど、うまいわい、はいはい、突っ込まれないようにさささらと、そりゃそうです。だから僕ねよくあの日曜の9時のあれで割と監督スレスレのとこ行ってるよなという普通素朴な感覚。そうですよね。そうですよね、はい、よく通ったなみたいな。そうですね。これは松潤やから通ったのか監督やからと、いろんなもんもちろんいろんなことでも
結局パート1で成功したからパート2になったわけじゃないですか。そうなんですよ。そうでしょ、はい、もうパート2になったらあんま文句言われないですもんパート1の時はお目線あなさんってこれ何で覚えてるのって言ったのがパート2の時はじゃあこれでいきます、あどうぞどうぞってなったんですね。そうですね。だからもう永井さん出てもらってなっつってみんながなーなーっつって も何も誰も何も言わないです。多分パート1ではそれできないですよね。そう多分そうです。あすごいな、それがとうとう映画ですよ。本当、いや映画って言われた時どうやったんですか。上まあ、もちろん映画作りたい人なんですけど、もう全然違うじゃないですか、予算も含めて規模も含めてこれ言っていいですか。言っていいですよ。僕何本か映画撮ってるんですけど、はい、予算をね教えてくんないんですよだから 99.9 の、はあ、予算も俺未だに知らないんですよ。ただまあ普通は監督はこれやりたいとか心掛けちゃこれ金かかるからそれはちょっと監督やめてくださいとかってあるじゃないですか、はい、それはなかったわけですよね。とりあえずは、まあ、逆に言うとここであのあ ごめんなさいちょっと急にちょっと思いついちゃって ここでドローン飛ばしたいんですけど、はい、って言っても、はい、あ確認しますって割と軽い返事でこれ結構予算あるのってなんで教えてくれないのみたいな。いやだってすごい予算でしょさすがに、うん、まあでも台本的には、うん、もうそんなこう大スペクタクルみたいなこうかかるような台本じゃないんですよ。あの CG がこれかかりますねみたいな台本じゃないので、うん、普通にやれば、はい、あの映画普通の予算で多分撮れるぐらいの感じだと思うんですけど、これをひたかもしれないんですよ。いや 99.9 っていうのは例えばオフィスでやるだとか、まあ、まあ僕も出たから分かるけど、まあそんなにそういう意味で言うと金かかるなんとかってないわけですよね。そうですね。で違うものをちょっと引っ張り出してきますが、フジテレビでやった踊る大捜査線ってあったじゃないですか、はいはい、あれももちろんテレビドラマやって、そっからもう映画行ったらなんかものすごい大スペクタルになったじゃないですか、はい、レインボーブリッジを封鎖せようかなんかで封鎖したんですよね。これはもう半端ない、普通で考えたら金かかりますよね。そんなあれじゃないんですか今回の映画は。もうある意味 99.9 の今まで見てる感じのそれなりにお金かけてますけども、何なんですかそれ どうなんですか。どこまで言えばいいんだろうと思って。いやそれはもうそれはちゃんと監督、はい、なんかね、うん、あの15年前の事件なんですよ、うん、15年前って、うん、めんどくさいじゃないですかあの証拠探すっつったって15年前ですよみたいな、うんうん、で撮影すれば15年分若返らせなきゃいけないし、そうや、いやなんでそんな、あのこれが普通だって30年前の事件って言ったら、あもうじゃあ若い頃のなんとか君を用意しようみたいな。そうかそうか、15年いたら本に使わなあかんもんね。いやもう一番めんどくさいですよ15年って。はい、5年前だったらね、いやもう今のままちょっとあの髪型だけ変えていきましょうなるほど、はいはい、15年ってすっごい中途半端じゃないですか。ああそうかっていうめんどくさい作品正月楽しみじゃないですか。いや今回でも結局あのヒロイン2人パート1とパート2変わったじゃないですか、はい、2人とも出てるんですよね。あそうなんです、それ言えてよかった、それこの前発表になったんで。それやっと発表できたんですか。そう、まあこの収録の2日前ぐらいですかね、はいうん、そう、まあ、あのテレビで見ました、2人出てるって。そうなんですよね。え